どうも、はやばさです。今日もマインクラフトをやっていきたいと思います。そして今日はですね、このように、鉱石、鉄鉱石、銅鉱石、金鉱石が取れたので、薬施設を作っていきたいと思います。で、普通に置いとってもいいんですが、見た目があるんで、ちょっと、場所の確保だけ一旦して、でどのように作っていくかちょっと後で決めていこうかなと思います。先に入り口、何マスの分にしようかな。一旦この広くて広いか。一旦10マスの用地は確保しておきましょう。そして木材は結構あるので多くで、チェストを作って、でどこで鉄焼いて投げてるんですけど、ホッパーさん16一旦16つくとこか。でもちょっとジェストは結構いるかもしれない。でジェストどこら辺に来るか、そんなにでっかくなくてもいいんですよね。8にしとこう。8で8にしといて、種類を分けようかな。
まだあったよね。今6、7、8。この場所ちょっと変えよう。で、ここに追加を。長いとな。ちょっと節約してな。レッドストーンがあるのか。レッドストーン。音はするの分かるんですよ。まあここ見えないじゃないですか。ですね、この地下にですね廃校ありまして、多分六雲あたりの声じゃないかなと思いまして、まあ、そこで鉄とかは例のやつがあったんで、
が、多分ここにあれが来るし、多分壁が、まあ、壁の先に作っとくか。どうなるかな、ね、まあトロッコ方式だとそんなに鉄も使わないとは思うんですが、どっちがいいんだろう、ホッパー付きトロッコがいいのか、チェストは重くなりそうな、チェスト自分で回収してってくると一番はいいか。いやこれはね、違いと思いますか？チェストで行ってみるか。なんかわかるかもしれない。どっちが？多分チェストは重く量が入りすぎると動きが重くなってくるんですよね、確か。でもこの距離だと。いけるわ、多分いけるわ。これ線でもいけるかもしれない。こうして、これできるんじゃないの。内側か、こっちもレッドストーンにするか。あ、こう削らんでもよかったわ。ここはホッパーで一回つなげにゃいけんけ。
じゃねえのこれ、そしてありの。チェストはまだあるの？チェストもないか。あ、もうこれもチェストで結構。どんどん作っとこうか。チェスト結構使うよね。大丈夫で、今度はこいつを補充するやつがいるんですよ。
高さ。いや、重くなるな。いや、今ですね、ちょっとよからぬことを考えてしまいましたよ。いや、それもいいかもしれないけどね。もしかしたら。なんだ？で、これで一応完成っちゃ完成なんですよね、多分。これで。どうなるか。後ろのやつがあれなんで。で、これで石炭が入っていけば。まあまあまあ、全部回るのにやっぱり時間かかるでしょうね。いや、もしかしたら、いや、普通だとここが早いはずなんで。もしかするとこの両サイドの隅っこ引かないかもしれないな。多分それがですね、多分僕の予測なんですが、これトロッコ、ここレッドストーンの上来るじゃないですか。レッドストーンの上来た時にトロッコ多分停止するんですよね、昨日。で、ここがまだ半分かかってるから吸い込まれず、ここで、ここでこう乗った瞬間にこっち側が吸い込み始めるという、そんなことじゃないかな。うん、でもこの方式は間違ってはいない。道はまだ広いよ。となると待てよ、うん、
あとは焼けるかなんですよ。焼けるか、まあ焼ければこの方式でも OK なの。あっこだけちょっと修正すればいいんですよ。多分この燃料もダメならこっちの、材料の方もダメな気がするんですよね。まあ一番安全なのは式なと思うんですけど、ホッパーで供給する方だと思うんですけど、ホッパー結構鉄使うんでね、ホッパー一つで3つずつ使う系、じゃあどっちかといえばね、これ何べんもなくいくかというとそこまでいかない気もするんです。やるとやるっていうのは、お前俺の金装備を奪うといい時じゃないか。そのお金どうするつもりだ。幸い金が持っていかれてないのが幸いです。よし行くぜ。返せや、人の金装備というわけで今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。最後にゾンビに襲われる事件が起こって、まあダイヤがここに、ダイヤエメラルドがここに転がってるんですけど、あれも回収して終わりたいと思います。ていうか装備何落としたんだあいつら。まあご視聴ありがとうございました。まあちょっとあれ改良してまあやっていきたいと思うんですが、そうだな、どうしようかな、もうちょっと長くするかな。まあありがとうございました。次回の動画もお楽しみください。それではまた会いましょう。